ごきげんよう。モチベーションアップ講演家の宮崎文隆です。今日は2020年8月25日火曜日です。今日は恋文475に書こうと思っています原稿の紹介です。恋文の145の中から選びました。我流極めれば真流です。これは県北レクレーション協会の県北レクカレの第21期のテーマです。新訓です。1990年平成2年のテーマです。私は県北レクカレ毎年新訓を作って、今50年になるんですけども、その中でも好きな新訓ですね、言葉ですね。ですから私は名刺にもこういうふうにですね、今過疎坂手屋の登録会坂手塾の今副会長ですが、この時は代表の時にこういう名刺を作りました。逆境バネに坂手塾代表宮崎文隆が流極めれば真流というのを載せましたね。この名刺はみんなよく印象で、付けたのでしょうかね。よく再会した時でもこの名刺の話がよく出ます。この名刺の裏は、こんな感じです。はい、そういうわけで、この我流極めれば真流というのは好きな言葉ですが、じゃあ我流とは一体何だというんですよね。正規の流儀作法にのっとらない、自分独自のやり方、自己流という定義ですよね。ですから何かやるときもお前それ我流だと言うんですね。それはもう東京行って習ってこいとか基本的なことそんなことをよく言われますね。でも我流はそうですね、一番我流で、それを真流にしたというのは野茂英雄投手、このトルネードとかね、トルネード投法、これはもう野球選手、コーチとか、監督とかいろんな方がですね、その投法は我流だというんで、初めはこう否定されるんですが、ノムがあまりに素晴らしい球を投げるもんですから、それはなかなか否定できなく、なっていくわけですが、でもノム選手は このトルネード投法で日本のトップになり、日本だけでなくて大リーグに行っても通用したというね、まさに彼は自分の我流を極めて、世界でノーヒットノーランというね、羽ばたいた選手です。そういう我流で、真流にした人もいますが、なかなか真流にならなくて我流で終わることももちろんたくさんあるんですが、なぜ我流にこだわるかと申しますと、私たちが住んでいるところは、広島県でいうと県北と、広島市から言って北にあるんだって県北だ、簡単に言えば田舎者だというような感じで使われるんですね。ですから都会に対して田舎というとなんとなくコンプレックスがこう出てきますよね。今また里山暮らしてまた逆にですね、都会よりは田舎がいいというような感じでまた違ってきておりますが、大体普通は田舎者というんでね、都会というか東京に比べて、こう見下して見られることが多いんで、その中に私たちも住んでいるわけですから、なんとかそれを克服して、行こうと、その逆境をバネに、輝こうというんで、みんな頑張ってきているわけですが、その東京に向かうんですよね。なぜか東京志向になるんですが、それで私たちは県北レクリエーション協会というのは
まあ、東京にないことをやろうということで、まあ、レクレーションで言うとゲーム、ソング、ダンスというか三種の神器ですが、ゲームは剣北流のゲームを作ろうと、ソングは音楽的基本にのっとったハーモニーのよくできた音楽でみんなが歌える、いつでもどこでもみんなが歌えるレクレーションソングというのを、まあ、やってる流れがあるんですが、それに対して剣北はメッセージソングだと、自分の主張、自分の考えを歌にしてやるんだというメッセージソングという形でまた戦っていくわけですよね。そしてダンスなどもフォークソング、フォークダンスなどが、まあ、主流でしたけど、それに私たちは、まあ、アクションダンスを加えたりして、ソングとかアクションダンスとかいろんなことをやりながら、まあ、触れ合いを主にやって、触れ合うことで、本当に、ちょっとスマートでない、東京から言うとスマートでないような形で、それを進めていくというんでね、まあ、レクリエーションの世界でも剣北というのは、まあ、よく名が知れたという、まあ、そういう我流を、まあ、極めていった形が、そういう形として現れたのだと思いますね。そしてまあ過疎を逆手に取るからね、まあ、過疎といえばもう上津から言うと、都会から言うと過疎だというぐらいな形で言われてたんですけど、その過疎を逆手に取ってやろうというんで、会を、まちづくり研究グループを作って、今過疎逆手軸の名前書いてますが、過疎を逆手に取る会というのを発しました。その時はまあこの使っている原点があるんですが、そのうちに目標は東京ではできないことをやることというのが一つありますね。まあこういうのがよく考えてみるとこの原点になっております。そしてそうですね、その我流は我流なんですが、それを極めるためにはどうするかということなんですが、よく考えてみるとその我流を極めるための歴史というのをちょっと今朝こう思い巡らしてみると、それは剣北レクリエーション協会、剣北レクカレというのはまさにその我流を極める一つの活動ですよね。これが実は1970年に剣北レクカレが発足して、私たちは5期から、まあ、花の5期生と言われていますが、5期から、まあ、本格的に関わっていくんですけども、そしてその剣北レクリエーション協会が1970年に立ち上がって、7年後に、実は私の恋文というのを和田吉良さんが毎月1回出されます。これが、まあ、40年担当するぐらい続くわけですが、それもやはりよく考えてみて、文章を見たりすると、やっぱり、この田舎暮らしの良さを極めるというか、剣北独自の我流を極めるような、まあ、ための恋文のこの執筆活動だったんじゃないかなと、まあ、思います。そして、私の恋文が1977年、その5年後に、1982年、4月24日に仮想逆手に取る会は発開していくんですね。そしてその仮想坂が1982年ですから、その後、まあ、28年後に私は2010年5月4日に抱きしめていこう俳術会の第1回をやって、まあ、10年続けております。それは抱きしめていこう俳術会というのは、まあ、よく考えるとですね、剣北レクリエーション協会、剣北レクカレのノウハウと仮想逆手のトルカレ、逆手軸のノウハウを合体してできたのが抱きしめていく俳術家だと思うんですよね。まさにこれは田舎を、まあ、輝かすために、みんなを元気にするために、まあ、東京の塩ではない、都会の塩ではない、田舎の塩というか剣北の塩というか、まあ、我流なんですね。我流と我流をこうみんなで練って練って練って、ずっと何十年、まあ、1970年から、まあ、現在までずっとやってきているわけです。まあ、そして、私はその抱きしめてエコハイズかずっとやりながら、去年2019年10月の20日に即位礼
聖殿の儀のその日にですね、私はモチベーションアップ講演家と宣言して、それから、まあ、ブログもそれまで書いていたんですけれども、そのブログの中に必ず動画を入れるという手法を使って、このまま動画ももちろん画流で綺麗になったわけではないし、作り方も編集もなったわけではない、 まさに画流で今やってるわけですが、そのブログを中に動画を入れてやる方向で毎日今書いています。まあ、大体3時ぐらい起きてやれるんですけども、それを、まあ、まさにこれもよく考えてみると、この画流を磨くと極めるための、まあ、活動だなというのをですね、思っております。そして、まあ、仮想逆手に取る会、今逆手塾県北レクリエーション協会、の活動、まさにこれが あれですね、ガリを極める、まあ、手法ですよね。ですから、まあ、さっきも言ったようなこんな仮想逆手に取る会の原点があったり、楽しくなければ戦わない、まさに、極めるためには楽しくないと苦しいことももちろんあるんですが、楽しく展開するような手法がないと持続しない。極めるためには楽しさと、この楽しくなければ戦わないというこの言葉もやはり極めるために生かされています。そして、この言葉が好きなんですが、これは言葉は為末第三の日本記録も持たれてますね。男子400メートルハードルの日本記録を持たれてますし、まあ、世界陸上でもメダルを取られたという人の言葉です。まあ、その方から聞いたんですが、努力は夢中には勝てないというんですね。まあ、私たちの活動はもちろん努力もするんですが、でも夢中になれる何かがやっぱりあったんですね。その夢中になれるものを常に探してたという、今この私もブログを撮ってるこの動画も、まあ、今夢中になって今やってるんですよね。何かガリを極めるためには、何か好きなもの、楽しいもの、自分の好きなもの、楽しいもの、そして夢中になれるものを見つけていくのが、まあ、極意ですよね。それは自分の中にありますから、もちろん他人から指摘されて学ぶものありますが、自分の中から出てきたものを、それを自分で掴むしかないんですが、まあ、人生は夢の実現にありって言いますか、自分の夢に対して何か物事をやっていくというのは楽しかったり元気になったり夢中になったりできますよね。そうですね、我を極めれば真流。今日はこれですね、まあ、この我を極めれば真流をまた新たに胸にこう置きながら、夢中になれるものを今もやっています。夢中になればなるほどモチベーションはアップしていきます。チャンネル登録が上がると、また夢中になる力もまたどんどんと増してきます。今日は何と言っても、我流極めれば真流、これでいきます。ごきげんよう。